チス誰も知らない狩人、イカレタコスケです。ライトボウガンいろいろと出ていますけども、じゃあとりあえずどんなライトボウガンをアップデ後に作っておけばいいのか、私はこれを進めたいというわけで、こっそりと見せようと思います。はい、マガツドの勇気ドシュ。まあ言うてバランス最強。マガツドの勇気ドシュはね、アップデ前から、まあ愛用者続出というか、まあ単純にね、何のバランスがこれ、なぜこのマガツドシュが強いかっていうと、まずレベル1と3段が全て使えます。レベル3段ね。レベル3、3段。レベル3段ね。そうなんですよ。それが使えること。それから、装填数の多さですね。これがね、実は、このドシューはね、突飛出ていまして、これがめちゃくちゃ強いんですけども、まあ、貫通弾レベル3が7発、3弾レベル3が5発、砲3弾レベル3が6発、鉄鋼榴弾はまあそこそこなんですけど、レベル1が2発装備できて、元気弾が4、3で速射もついていて、かつ、貫通滅榴弾が3発で、残裂弾が4発っていう、ぶっちゃけこの、装弾数だけで、ぶち抜いてぶっ壊れてるんですね。で、今までは、装飾品等々の問題があったんで、使える部分がね、限られてるというか、まあ、火力の伸びしろがね、限界迎えてたんですけども、まあ、それがね、ぶち抜いてしまったと、いうわけでちょっと、ご説明していこうと思います。とりあえずね、カイザークラウン、ヤツカダメイル、ウルクエスアーム、ヤツカダコイル、金色の袴。で、五石がね、これを使っています。弱点特攻1のスロ3空きになってますが、まあ代用できるやつはいくつかあるかなといったところでございます。まあ例えば、3段強化が乗っていて、スロットが2空いているとか、スロットと2と3がただ空いているだけとかね、そういったもので代用が効きます。装備構成も変えてしまうのであれば、スロット2が2つ空いているだけでも、組めると思います。で、装飾品ですが、通撃、翼反、装填、達人、装填、通撃、転写、達人、渾身、翼反、三段、転写という形になってますね。まあ、渾身と力の解放は相変わらずおまけでついています。氷属性攻撃強化別に載せる必要はないんだけど、一応ね、氷結弾撃てるからね。で、これ何が強いかっていうと、まあ、昨今噂の、残裂弾とかに比べると、特化火力としては、劣るものがあるんですけども、まあもうこれですよね。鉄鋼榴弾による気絶を取った後に、三段ブワー、この三段の威力をね、ちょっと見ていただきたい。こうやって戦うんですけども、まあ、こいつ頭部だよね。5発で1050ダメージ。だから、モンスターの肉質に、そのパーセンテージ分まで落とされるってことですね。弱点が60だったら、5発で600ダメージということになります。でも、ま、見ていただきたいのは、この速射力だよね。速射はついていないけども、この6発、5発、すべて撃ててしまうことと、3段に関してだけ言うと、実は3段ってレベル3めちゃくちゃ強いんですよ。レベル2速射の方が火力は出るけども、時間ダメージで言うと速射付きとそんなに変わらないんですね。プラス、すごい雨降ってますね、今ね。急にね。さておくとして、3段強化にしてる理由として、使いやすさを求めた結果、砲3段にも火力が乗るところですね。これ、なんで、普段は砲3段で戦いつつ、チャンスを見つけては鉄鋼榴弾を撃ち、で気絶が入ったところに三段をぶちかましていくと。残裂弾使わないでしょ。そう、なんで私これ作ったかって、残裂の実をもう攻撃で集めるのが嫌なんだ、他にも集めたいものがいっぱいあるんだっていうことなんですね。ただまあ、残裂弾も普通に使えます。残裂速射よりはもちろん攻撃力が下がるんですけども、ただ、時間で言うと、そんなに、まあそんなにって言っても、まあまあ結構下がるけどね。でも、この、
キル自体に、あの、会心ほぼ 100%、90% に超会心3が乗ってますんで、で、かつ、4発ずつ撃てるでしょ。なんで、トータルダメージはね、あの、残裂を使う武器の中ではかなり高いんですよ。それから、貫通滅竜弾ね。これ単純に火力高いですからね。まあ、何でも撃ててしまうと。あと忘れてはいけないのが、元気弾ですね。なぜなのか。そう、気絶が取れるんです。なんで、鉄鋼榴弾を、もし切らしてしまったりとか、敵の動きが早すぎて鉄鋼榴弾を撃つ暇がないとか、そういった時は、このメッキで元気弾、メッキ弾っていうんじゃね、元気弾の速射で気絶を取っていくと、これ割と知らない人が多いかもしれませんけども、これマガツド州のめっちゃ強い部分でございます。ぶっちゃけ拡散弾は外しといた方がいいと思います。これ動く時に構えちゃうからね。なんでこの鉄鋼榴弾と元気弾の気絶、それから遠方からの砲散弾、そして火力のある散弾攻撃を使い分けるというね、なかなかテクニカルなウェポンとなっているわけでございます。そして三段使うならインファイトしたいぜって人いると思います。っていうかこれかっこいいからちょっとおすすめさせてください。足をナルガエスコイルとアシラエスグリーブにしました。でこれで回避距離アップがつきますね。2がつくね。で超新銃を入れてますけども、ここはまあ回避距離アップでも何でも構いません。で、ここ三段と長身と翼派になってます。なんで、火力面はほぼほぼ変わっていませんね。で、なんでインファイトを進めるかっていうと、これ、入れ替え技の中にステップ回避があるんですけども、これただステップになるだけじゃなくて、ステップ直後に射撃をした場合、弾の威力が上昇する。それと旋回移動によって、非常にかっこいいバトルが、まずそもそもステップの距離を見ていただきたい。普段、使ってる人だとわかるかな？すごい距離。普通のローリングぐらい。距離が大きくなるでしょう。これによって近距離での戦闘が非常に戦いやすくなるんですね。だからもしフレーム回避できる人なんかは回避性能とか入れてもいいかもしれないね。で、まあ、これ難しいんだけどね、これとこれとこれじゃないよ、これとこのステップとこいつの短距離ショットを組み合わせることによってモンスターと非常にかっこよくスタイリッシュに戦うことができるってわけですね。しかも火力が常にアップするという、これはね、あの速射ではなかなかやりにくい戦闘スタイルなんで、ぜひともやっていただきたい。あの速射でもできるけど、細かく回避を入れる時に硬直の長いね、あの速射はね戦いにくいんですよ。なんで真のライトボウガン使いになるのであれば、ぜひともこの辺は、すげえ雷まぶしい、大丈夫かな。ぜひともちょっとこれを使いこなしてもらいたい。私には無理ですが。というわけでいかがでしたでしょうか。まあ、個人的にはこのインファイトスタイルがね、一番ちょっと試してもらいたい部分ではあります。この土州自体も使いやすいけどね。それでは誰も知らないカリュード、イカルタコスケでした。回れ回れやれ風車、また同じ場所へ帰って、揺れて揺れて果て間な心、君は知らない。